はい、今日です。今回は一問一答動画というところで、今回もメルマガ読者様からのご質問にお答えをしていきたいと思います。で、今日いただいている質問内容っていうのが、下半身の筋トレについてなんですが、ジョギングだけでは意味がないというか、ジョギングでは足の筋肉ってつかないんですかというようなご質問です。これについて今日は、私の回答というところをお届けしていきます。今日の質問内容はですね、ジョギングで、足の筋力でつかないんですかと、まとめるとそういうような、ご質問という風になっております。ありがとうございます。今回の方ですね、走歴だったりとかっていうのはちょっとご入力いただいていませんでしたので、まあ、質問内容だけとはなるんですけれども、ぜひちょっとお答えをしていきたいなという風に思います。で、ここについてですね、ジョギングで足の筋力がつくのかつかないのかということは、結論から申し上げますと、つきますというところが、私の回答です。ただ、ある程度つきますというところで認識をいただきたいんですけれども、このある程度っていうのがポイントで、やっぱりね、ジョギングっていうところは、まあ、確かに、いつもですね、スロージョグでも、脚筋力、特に接地の衝撃っていうのは、発生しますので、その接地をした時の、まあ、衝撃によって、脚筋力っていうのがある程度鍛えられますっていう、これは間違いないんですけれども、ただですね、それにもやっぱり度合いっていうのがありまして、やっぱりペースによってですね、ストライドがやっぱり変わってくるんですよね。まあ、要するにその歩幅、一歩で、どれぐらいの歩幅を広げて走るかっていうところが、かなり変わってくると。で、特にジョギングにおいてはですね、まあそもそもジョギングっていうのは人によって結構定義が違ってですね、なんか人によって4分ぐらいはジョギングって言ったりする人もいるんですけれども、まあ、基本的にジョギングっていうのは、本来の意味としては、本当にゆっくり走るっていう、まあこれがジョギングなんですね。まあそのゆっくりと感じるペースが人によって、その走力によってやっぱ変わってくるので、まあそれこそね、マラソンレースペースが1キロ3分とかの人にとっては、1キロ4分とかもジョグになるかもしれないですけど、まあ市民ランナーっていうレベルで考えた時には、大抵の人が、まあ5分よりかは遅いんじゃないかなというふうに思います。そのジョギングっていうのがね。で、考えたときに、やっぱりその1キロ5分って時速に直したら12キロなんですよね。で、これっていうのはやっぱり物理的に、その速いペースではないんですよ。で、まあ、時速12キロってなった時と、まあ、例えば1キロ3分で走るってなった時には、時速20キロなので、まあ、だいぶ差があるわけですよね。で、1キロ3分で走る時の、その歩幅、っていうのと、5分で走る時の幅っていうのは、これは力のある選手でも全然変わってくるんですよ。で、これが市民ランナーレベルにこう落とし込んだとしても、それ全く同じことが言えて、やっぱりね、ジョギングっていうのはどうしてもその歩幅が狭くて、まあそんなに、まあ確かに接地の衝撃あるのはあるんだけれども、明らかにペースが速い時に比べると、接地の衝撃っていうのは小さい。なので、筋肉確かにつきます。つきますし、LSD なんかやったりすると、非常にですね、まあ90分とか100分とか120分とか、長い時間を走ると。あとは、まあ、低強度から、まあ、ね、特に中強度、基礎的なその距離走をやったりとかして、まあ、30キロとか35キロ走とか、そういう練習やったり、あと、超長距離走やる人もいますよね。50キロとか60キロとか100キロ近くやる人。まあ、ウルトラランナーなんかは、結構100キロとかね、やったりしますけれども、まあ、ああいうのがどうなのかってことなんですが、確かにその脚筋力ってのはつくんですけれども、ただ一歩一歩のその大き、衝撃の大きさっていうのがやっぱり全然違うっていうのと、実際レースになった時のペースってやっぱ速いじゃないですか。まあ、サブ3目指す人だったら4分15秒ですし、サブ映画だったら4分ぐらいですし、ってなってくると、やっぱりそのぐらいのペースで走った時の、足の、にかかる負担っていうか、それにはやっぱりジョギングだけではなかなか対応することができないっていうところは一つ難しさとしてあるというふうに思います。だからこそ、その下半身の筋トレっていうのを、まあ、おすすめはしてるんですけれども、まあ、この方はですね、まあ、ベッド、スクワットとかしないといけないですかというようなご質問いただいてるんですが、やっぱりそのスクワットとかするっていうね、筋トレってやっぱり結構市民ランナーの方は筋トレ嫌いというか、筋トレあんまりしない方多いと思うので、まあ、できればしたくないと、まあ、単純に時間がないっていう方も多いと思うんですけど、ただ、まあ、補強的な意味合いとしてですね、その筋トレっていうのは絶対やった方がいいっていうのは私の回答ですね。まあ、イメージとしては、まあ、ジョギングだけでも、その長距離に必要な脚筋力ってある程度鍛えることができますし、まあ、よく言えば、やっぱり中強度だったりとか、いろんなね、高強度のトレーニングなんかもやることによって、鍛えられます。あと、逆ダッシュとかね、そもそもなんですけれども、まあ、基本的には、もう、走っていれば走る筋肉がつくんですよ。だから、ベースとしては、そういう考え方でいいです。走る。
っていうことだけで、全然足の筋力っていうのはついていくんですけれども、ただやっぱりですね、その後半、特にやっぱりマラソン経験ある人だとわかると思うんですけど、30キロ過ぎてから足動かなくなったりするじゃないですか。ああいう時に、どれだけこう足をですね、ちゃんとこう、まあ、粘るっていう言い方が正しいかわかんないですけれども、まあ、苦しくなっても足を動かせるかどうかっていうのは、やっぱり脚筋力っていうのが、かかってくるので、まあ、そういう時の、まあ、なんですかね、ゲームの、スマホゲームとかのなんか課金するようなイメージですよね。お金をかけて、別にその無料でもプレイはできるんだけれども、まあそのお金をちょっとかけて、いろんなアイテムだったりとかそういうのを買うことによって、ゲームを円滑に進めることができるみたいな、まあこういう感じのイメージでですね、ジョギングだけでも全然必要な筋肉、最低限の筋肉がつくんだけれども、まあプラスやっぱりその筋トレっていうね、まあそのゲームでいった課金をすることによって、まあよりですね、その強固な筋肉、まあ強靭な筋肉というのがつくので、まあレースの後半なんかにも生きてくるんじゃないかというところがあるので、まあぜひですね、時間に余裕がある人はやってみてくださいということです。まあやるとしたら私は、一番いいのはやっぱり自重でやるのがいいですね。長距離走で、ね、あんまりその、めちゃくちゃ重いですね。なんかバーベルをガーッとやって、スクワットとかっていうのはそんなに必要ないかなと思っていて、一番いいのは坂ダッシュです。200メートルぐらい坂道を取って、そこで坂ダッシュを10本から20本ぐらい、やったりとかって、まあ結構きついので、20本いきなり難しいと思うんですけど、まあ10本とかぐらいからやってみたりとか、まあこれが一番いい、正直筋トレとかね、足の筋トレになります。で、ついでやっぱり自重でのスクワットですね。もう何も持たなくていいので、自重で頭の後ろに手を組んで、膝を前に出さないようにして、お尻を、まあまあまあ、ハーフスクワットか、まあ、クォータースクワットでもいいんですけど、ちょっとやってみる。まあ、こういうようなことをね、やってみるといいんじゃないかなということなので、ぜひ参考になりましたら幸いです。最後に長距離走マラソンがもっと速くなりたいという方にお知らせです。現在小説長距離走マラソンが速くなるためのたった3つのポイントという通常1000円で販売している書籍の電子原稿データを無料でプレゼントさせていただきます。で、これ何の本かっていうことなんですけれども、こちらはですね、大阪マラソン日本人トップで年間400人以上のランナーを指導して、数々のサブ3サブ映画ランナーを輩出してきたプロランニングコーチ池上秀幸が書いた書籍となります。こちらの書籍はですね、多くの書店で売っている本のどの本よりもですね、まあ、長距離走マラソンについて最も本質的なポイント、そして速くなるためのポイントを3つに絞って、解説をした、そんな一冊となっております。で、これからやっぱりマラソン速くなっていきたいという方にとっては非常にですね、一冊お手元に置いておいて損のない、そんな入門書となっていて、いつでも困った時には見返せると、そんなデザインになっています。こちらはですね、通常1000円かかるんですけれども、電子データのみでしたら今無料で、メルマガ登録していただいた方にプレゼントさせていただいておりますので、まだ登録されてない方は今すぐ動画概要欄の URL をクリックしてお受け取りください。それではまた次の動画でお会いしましょう。Bye. 弊社ウェルビン株式会社が提供する書籍、小説長距離走マラソンが速くなるためのたった3つのポイントの原稿データを現在メルマガ登録者の方に無料プレゼントしています。本書は弊社代表で大阪マラソン日本人トップの池上秀幸が長距離走マラソンが速くなるために最も本質的な点について解説したもので、迷った時にはいつでも見返せる入門書としてもお使いいただけます。ランナーの方であればお手元にあって決して損はない一冊です。ぜひ今すぐ下の URL よりお受け取りください。ちょっと一本動画を作るほどの質問にはならないんですけれども、まあ、とある方からですね、ちょっと質問をね、もう一ついただいてまして、この質問何かっていうことなんですけれどもね、まあ、20代のランナーの方からの質問で、で、まあ、この時の方ですね、ベストタイム2時間13分41秒というタイム、結構早い方なんですよね。結構だいぶ早いですよね。っていう方。で、まあ、走歴15年、16年、まあ、これぐらいの走歴でですね、月間走行距離500キロぐらい走ってる、めちゃめちゃ走ってるじゃないかと、一体どんな質問が来るんやと、もう私のこの持っているそのランニングノウハウで耐えられるのかと、まあ、こういうの心配してたんですね。で、いざ質問欄をパッて見てみたら、ティラノサウルスはなぜ絶滅したのですかと、いうことが書いてあったんですね。まあ、これはですね、私が答えるっていうよりかはね、やっぱりこちらのこの子に答えてもらうのが一番いいと思うふうに思うんですね。ね、どういうふうなことがあったのか、ね、ティラノサウルスがなんで絶滅したのか、こちらのですね、テラノくんですね、まあ、テラノくんって言うんですけれども、これね、東大卒なんで、東京大学出てますのでね、そういうこともいっぱい知ってるわけですね。ということで、テラノくん、ちょっとティラノサウルスがなんで絶滅したのかっていうね、そういう質問が来てますから、2時間13分41秒のランナーの人が来てますから、ちょっとぜひ答えていただきたいんですけれども、どうでしょうか。わかりました。このティラノ君が言うにはですね、他のティラノサウルスはみんな根性が足りひんかった。そういうことらしいです。根性らしいです。結局根性らしいです。